タッグマッチ、スワマースーパータイガー VS 宮原健とジェイク・リー。加入しまして、今どっぷりと王道プロレス体感中、スーパータイガー。時代を引き戻すか、このスワマー。王道トーナメント覇者。これからも全日本を引っ張っていってほしい一人、ジェイク・リー。現在の全日本プロレスの頂点です。三冠ヘビー級王者宮原健人、砂漠レフェリー和田恭平。さて長野さん、はい、今からもう46年前に全日本プロレスは動きを上げました、はい、私今旗揚げ戦のですねメインのカードを言いましたけども、その前日に前夜戦というのが行われましたね、はい、テレビの中継の関係でやりましたね、はいはい、まあ、あれからもう早くも46年という歳月、そして今現在のトップがこの4人と。そうですね、はい、この4選手生まれてないですからね。ですよね、そうなんですよね、はい、本当に時代の流れを感じるわけでありますが、三冠王者の宮原と王道トーナメントのこのスワマと、はい、まず前哨戦と見ていいわけですね。今日発表がありましたもんね、三冠戦の発表がありましたね、はいはいはい、さあスワマか宮原か、旗揚げ記念シリーズ開幕戦のメインイベント60分一本勝負。スワマコールがある、宮原コールがある。まず王道トーナメントが1回戦でやりましたね。そうですね、はい、あの時はあのジョン・ゾーリングがね乗り移ったかのようなね、はい、レボリューションボムで、あのスワマがこの宮原を出したわけですよね、で、まあ、7月のカムバック以来、うん、あの絶好調をアピールしたスワマですけども、はい、実はその宮原戦でね、うん、そのアキレス腱切ったアキレス腱がいかにね、はい、あの怖かったかってことも素直に口にできるようになりましたよね。はい、そうですね、長野さん、今の段階で王道トーナメント優勝して、はい、完全復活と言っていいんですか。あの何をもって完全復活っていうのはちょっとわからないですよね、うん、例えば怪我した箇所がじゃあ完全に治るのかって言ったら、やっぱりそれは違うと思うんですよね、うんうんうん、でレスラーっていうのは年数重ねればあちこち故障が出てきますけど、うん、じゃあそれと付き合ってそれをどう補ってどう戦っていくかっていうのがやっぱりレスラーの宿命だと思うんで、うん、それこそ藤原義明が言ってたんですよ、5体満足のうちはまだ一人前じゃねえと。あ、そうですか、まあ、すごい味わい深い言葉なんですけど、うんうん、だからスワマがここからどういう自分をまた作っていくのかですよね。あ、なるほどね、で本人もやっぱり今まで暴れたいだけ暴れてる、はい、もう本当にナチュラルなパワーとか素質とかそれで暴れてたスワマが今考えるようになりましたよね、はい、やっぱりその怪我というものも知ったし、もうただ暴れてりゃいいのかってそうじゃないっていうことをやっぱりスワマも気づいてるわけですよね。なるほどね、これからのスワマっていうのは本当にあのいろんな意味でレスラーとしてあの熟成されていく時期なんでしょうね。あ、なるほどね。対する宮原はその、スワマがいない間にずっとですね、はい、王者として全日本の当たり金を支えてきましたよね。そうですね、スワマがやっぱりその時代が変わったと感じるぐらいやっぱり宮原は、はい、あのこの7ヶ月間でスワマが復帰してくるまでの間ですでにこう新しい全日本の風景っていうのを作ってきましたよね。そうですね、はい、相撲においてもですね、はい、一人横綱という時代の、まあ、白鵬なんかそうですよね、はい、その時代に時代を作りましたが、まさにそれをプロレスで体現しているような、はい、そうですね、はい、多分宮原にしてみたら、はい、スワマはその怪我によってベルトを返上してますから、うんうん、はい、暫定王者みたいな見方をされたらたまらないっていうのは宮原にあったはずなんですよ。あ、なるほど、スワマがいないからチャンピオンなんでしょじゃないわけで、はい、宮原氏は冗談じゃないよと、はい、ほうほう、そこで多分あの頑張った宮原がいたと思うんですよね。なるほどね、まあ、今度のその三冠戦両国大会が、はい、ある意味真の
三冠戦というようなというかね、随分新しい風景を作ってきた宮原に、が本当に新しい時代を呼び込めたのかどうかを証明する宮原にとっては、防衛戦になると思いますし、大きな戦ですね。諏訪間にとっても本当にここを逃したら諏訪間時代は実はもうないまま終わっちゃうんじゃないかぐらいな期間があるんじゃないかなと思うんですよ。なるほどね、それはそうですよね。だって諏訪間今まで、チャンピオンになったの、三冠王者になったのって5回取ってますかね。もうそんな取ってますか。健介から取ってますよね、はいはい、鈴木みのるから取ってますよね、はい、でその後は船木から取ってますよね、はいはい、で大森から取ってる、あそして秋山か、5回取ってるんですよ。5回も取ってますか。5回取ってるんだけど、はい、そんなに防衛戦ってしてないですよ。してませんね、で調べてみたら、はい、鈴木みのるに勝った第43代王者時代が1年間出ると思ってて、はい、5回防衛してるんですよ。で宮原は今までの期間でもう5回防衛してるんですよ。防衛回数がもうタイに並んじゃってるんですよ、ね、そうですか、なるほどね。そこをどう見るかですよ ですね。だから三冠王者に5回なってるんだけど、諏訪間は諏訪間時代っていう本当の諏訪間時代って作ってないんですよね。確かにそうですよ ね、はい、例えば昔はその上に なんだろうベルトを超越した武藤敬司がいたりとかね、いろいろありましたから、だから今ここでやっぱり諏訪間の時代を作っていかなきゃいけないんじゃないですか、ね、なるほど、両者にとって大事な一戦となりますね。そうですね。さてこのリング上がですね、スーパータイガーとジェイク・リーなんですが、はい、スーパータイガーも新たな一面を作ろうとしてこの全日本のリングに上がってきました。そうですね、はい、まあ、格闘技色が強い中で、はい、そのプロレスの世界でね、この全日本のリングだったら自分が求める強さを追求できるということで、諏訪間とね、はい、手を組んできましたよね、はい、この人もそういう意味でプロレスまで発展途上かもしれませんが、そうですね、はい、伸びしろは非常にありますね、まあ、伸びしろという部分ではこのジェイクリーもありますから、そうですね、はい、やっぱりジェイクはね、宮原と並んでこれからの全日本という、はい、背負っていく男ですよね。そうですね、まあ、マスクもいいですし、まあ、体には恵まれてますね、ファイティングスピリットもいいですし、はい、もう本当にあとはもうガンガン戦って行くだけみたいな感じですよね。たまにこのリミッターが外れることがありますが、その時のジェイクとはすごいですね、あとはもう本当に自分の体を、はい、使えるようになりましたね。あそうですね、で、まあ、今ね、はい、ネクストリームもね、はい、野村青柳という新しい人間も入ってきてるんでね、はい、それに対するライバル意識もあるでしょうし、そうですよ ね、まあ、前回もその青柳と野村がですね、宮原の呼びかけによって、ネクストリームに入ると、その横でジェイクが非常にこの不信感のような ね、表情を浮かべましたからね。でそういった若い力が台頭していく中に、今諏訪間はまた割って入っていこうとしてるわけですから。そうですよね、はい、しかしこの辺りは負けてませんね、ジェイクも。そうですね、前に出てきますね。以前のジェイクには見られなかった、もうシャニムに前に出ます。諏訪間もいつの間にか、うん、ジェイクとかの世代から見たら、うん、おっさんになってるわけですよね。そうかもしれませんね、おー、さあここはそうさせるもんかと、このクソガキ、そういった思いで投げつけていったんですが、ジェイクも何言ってんだと、冗談じゃねえよと、そういった思いで生還してまいりました。諏訪間はこれからこういう世代とね、はい、向き合っていかなきゃいけないわけですよ。そうですよね、おさなさん、それはですね、かつてのジャンボが三沢川戸を迎え撃ったあの時代と似てるんですか。いや、そこまでの余裕は諏訪間にないでしょう。あの当時のジャンボスとはもう怪物王者ですから、そこは違うと思います。違いますか、はい、なるほどね。あの頃のジャンボスとはもう1時代も2時代も気づいていました。ああ、そうか、それは違いますね、はい、確かにね、おっしゃる通りだ。ブレンバスター諏訪間が打って出る、そういう意味では諏訪間まだ発展途上ですよ、うん、と自分で思ってるんじゃないですかね。なるほどね、強烈な蹴りが入りました。まあそういった意味ではこの本当に両国大会というのはいろんな選手にとっての岐路ですね。ですね、あの宮原もね、はい、まあ、若いチャンピオンですけど、うん、時間になってあっという間に経ちますからね。そうなんですよね、若いからなんて言ってらんないわけで、まあ、ジェイクがダウンです。強烈な蹴りを浴びてしまいました。さあスーパータイガーがそこに突っかかっていく、
さらにはスワマもストンピング攻撃だ。さあそれを見た宮原、さあストンピングの雨あられであります。さあようやく今なかなかこうジェイクに任せてるって感じなんですかね。宮原は入ろうとしませんよね。そうですね、はい、あえてジェイクを試しているのかもしれない。パートナーの宮原健人、3冠ヘビー級王者。まあ可愛い顔しに来ましたね。来ましたね、ヘッドバット。さあこの両者の戦い、三冠王者、王道トーナメント覇者、両王者の戦いであります。上から振り落としてまいります。スワマジェイクがちょっと厳しい状況ではありますけれども、まだ目は死んでいない。強烈なパンチ攻撃、そしてキック。こちらスーパータイガーであります。スーパータイガーの打撃は重いですね。重いですね。まあスワマをしてですね、あの蹴りは怖いよと言わせただけのものはありますね。まあ秋山もね、はい、KO されちゃいましたからね。そうですね、一発でしたもんね。それがまたプロレスの世界でどう花開いていくんでしょうか。スーパータイガーであります。場外戦はスワマ有利でした。しかし懸命のファイト、ダブルチョップダウン、スワマの重いチョップであります。188cm 120kg、このスワマ三冠挑戦がね決まって今 ね見せつけていかなきゃいけないですからね、その日までね。そうですね、はい、砂漠レフェリー和田恭平であります。60分の一本勝負、ジェイク気持ちでいけ、そういったファンの声届いているでしょうか。まあ乾いた音が後楽園ホール届いております。強烈な蹴り、スーパータイガーの左右の蹴りであります。もう一度その蹴りを受け止めた、ジェイクの総合の心得もあるわけであります。肘を当てていく、ふざけり気味に入ってまいりました。そして今度はコーナー、まあ前蹴りを放っていく膝、スーパータイガーの攻撃であります。打撃、こうなっていくとなかなかジェイクもね、はい、攻撃の糸口をね見出さないですね。そうですよね、後ろからスワマ、きついですねこれ。前からスーパー、あーこれきつい、これはきつい、休む間を与えません。後ろ前両方からの強烈な蹴りが入っている。一瞬呼吸が止まったかもしれないこのジェイクリーであります。本日のメインイベント、でもジェイクも随分ね、はい、仕事さが出てきましたよね。そうですよね、やっぱり打たれ強くなってきますよね、はい、これだけシビアな攻撃を食ってたら、ね、そうですよね。特に全日本プロレスは大きな選手が多い中で鍛えられました、このジェイクリーであります。スワマの左のラリアット、これ強烈でありました。角度変わりしてちょっと見えない、このラリアットからダブルチョップ、コーナーに押し込んでいくこのスワマであります。共に黒を基調にしたショートタイツ、スワマが飛び込んだ、組めばどっから球投げに行ける、これがスワマの強み、スワイダーであります。ホールの体勢、スワマが入ってホール、ここはどうだ、カゴンから2カウントです。リングの中央でありました。ジェイクがちょっと長いですね。そうですね、さあ激を飛ばすコーナーの宮原健人であります。投げることができるのか、捉えることができるのか、両者さあ見ていろ、三冠王者を見ていろと言わんばかり、しかし腰を落としてこらえているジェイクリーであります。この数ヶ月大いに成長いたしました、打たれ強くなりました、腰を落としてこらえている、これはちょっと危ないというジェイクのコンピューターが弾き出した。さあもう一度開けるか、ラストライドなるか、上げるか、うん、上がりかかった、切り返していく、リバース切り返していきました。ジェイクタッチしたんですね。そうですね、後ろはちょっと見合った、ここに
宮原健人とスイッチをする。さあ前哨戦だ。ロープに送る。くるっと回転した。膝をついた。サイドから行く。激しい攻撃、宮原健人であります。転入りを刺した宮原健人。ダイヤも変わっているんだ、風景は変わっているんだ、それを示したい宮原健人。ノーザンライトスープレックス、どうだ。カウントは2。宮原はね、はい、その自分がトップであるというね、うん、自信に満ちてますよね。自信、プライドにね。そうですね。この決定戦を経まして5回の防衛を果たしました宮原健人であります。そのそれだけね、自信をつけるだけの実績を上げてきましたからね。確かにそうですよね。嬉しい防衛ロードがありました。その宮原に対しましてアキレス腱型宮諏訪間、アマレス時代から得意としておりましたアキレス腱型。さあこれでギブアップを奪おうというのか。ロープににじり寄り、なんとかロープブレイクは宮原健人、三冠ヘビー級王者であります。約1ヶ月半、両国決戦、その目の前であります旗揚げシリーズのこの開幕戦。46年の歴史を誇る全日本プロレス、そのトップにアイドルオート。さあスネークリミット、これでどうか、かかり具合はどうなんでしょうか。さあこの角度はどうですか、長田さん。そうですね、こっからですよね。さらに深く入ることが、さあ、ああスーパーが入ってきます。まあ、砂本するとあの技は要注意ですよね。そうですね、一瞬にして自宅に落とし込んでいきます。曙、ね、対策でね、はい、開発した技ですから。そうですよね、要は体格に関係なくね決められるという技ですよね。ですね。さあ突っ込みだ、強烈。そしてアレンバスター、カルガル持っていく。上田だけにはスワマが重いんですが、それを軽々とブレンバスター投げつけていった。現三冠王者であります宮原健人、膝を受け止めた。スワマが今度は受け止める。一旦離れる。さあここから満力スリーパーがあります。スワマ、さあ力を込める満力スリーパー。さあもうじっくり戦ってますよね。そうですね、やっぱり三冠戦意識してるんでしょうかね。赤のロングタイツ宮原健人、黒のショートタイツ諏訪間、ラストライドを押すことはできるのか。あの王道トーナメントの1回戦、この2人は上がりました。ここからレムノーション、おっと待って、繰り返していった相手の力をよく利用だ。膝をつく宮原であります。まあ、宮原の技というか、膝攻撃も諏訪間とするとね、そうですね、注意しなければなりませんね。ブラックアウト危ないですよね。やっぱり宮原 その瞬発力から来る打撃技っていうのは怖いですね。はい、そうですね。さあ両コーナー選手変わりまして、スーパータイガーとジェイクリーであります。エルボーの打ち合い、ジェイクのエルボー、スーパーのエルボー、打撃戦となっている両者。あった、そばっと、今度はジェイクです。待ち構えていたかのようなミドルキック発射であります。90センチを超えているジェイク・リー、その長身を生かしまして、さあこの攻撃ビッグブーツ。さあ乾いた音が後楽園ホールに届く。やっぱこの蹴りは大きな武器になりますよね。そうですよね。そしてこのサイドスープレックス、これも自分の技に一つありますね。そうですね。あとは高角度のバックドロップを持っていますこのジェイクリーでやります。お、さあそのバックドロップが出るんでしょうか、ね、打ちたい、打たせまいと、スーパータイガー半身の体勢、右肩口、そして蹴りが入る、得意の蹴り、長い足を駆使しまして、お、さあインドを狙ったスーパータイガーでありますが、おお、これは強烈ですね。これが秋山をね、蹴りしましたもんね。その蹴りが入りました。
側頭部をえぐった。今度は膝、そう、人間風車ダブルアームスープレックス、ボールの体勢に入ります。サイドスープレックスがジェイクリーであれば人間風車ダブルアームスープレックス、スーパータイガーアームロック、 V1 アームロックの体勢。さあ、もうボディ一発二発、ショーダー一旦離れる。今度はジェイクミドルキック、スーパーもお返し。どちらのミドルが功を奏すんでありましょうか。もうガバンクラブという感がある。さあ、速射砲前に出るのはジェイクだ。ジェイクが追い込んだ。しかし、さすがスーパータイガーです。まあ、やっぱりどうしてもジェイクの方が単調になっちゃいますかね、攻めはね。そうかもしれませんね。スーパータイガーからスワマにスイッチをする。スワマとジェイクだ。あ、この対角線を使いましたスワマ。さあ、ここで担ぎ上げる。いや、軽々といきますね。アバランシュホールド、この人のナチュラルパワーすごいですね。すごいですね。まさにおっしゃる通りであります。ナチュラルパワー。ジェイクに敵を飛ばした。さあ、この2人がまたやり合っている。試合権利があるのがジェイクです。宮原が入ってきてヘッドバット、スープラトンの攻撃。どういった技を見せるのか。お、さあ、2人を相手にしたスワマ、右、おー、ラリアット。さあ、雄たけびを上げるこのスワマであります。いや、まさにナチュラルパワーすごいですね。そうですね。さあ、ジェイクリーをまたしても2人で。あ、これもきついですね。さっきのキックもきつかったですけどね。ですよね。ロープに送り込んだ。ソバット、そしてバックを取って、ここからバックドロップ高角度。あ、そしてスーパータイガーは宮原を追います。ホールの体勢に入っている。この角度のバックドロップでやりました。このスワマ、本日のメイドベントを早くも20分経過。さあ、ジェイクはここは頑張るところになりますね。ですね。ここでどこまで頑張れるか。さて、ラストライドを狙います。しかし、二段蹴り。おー、スーパーも入ってくる。スーパーと宮原、うわー、強烈ハイキック。バックを取って、さあ、ここからジャーン投げっぱなし。これは効きましたね。しかも宮原側に決めましたね。ですよね。そうですよね。一度止めてから決めつけましたね、はい、あえて相手の技を打っていくような、そんな今仕草を見せました。技を打ちました。このスワマであります。ブロックしたジェイク、左ブロックし、膝下がり込んだ。バックドロップ、バックドロップ、バックドロップですね。いいバックドロップだ。カウント2、いいバックドロップでしたね。攻め込まんすともね、こうやって切り返す力が出てきましたよね。そうですね。以前のジェイクにはありませんでしたバックドロップ。まさに窮地からバックドロップを打ったわけであります。さあ、もう一度バックドロップ打つことができますか。ここは読んでいる。ならばお返しばかりにバックドロップだ。バックドロップ、岩石落とし。スワマも得意としている。さあ、スワマが対角線走り、ショートレンジでラリアットを払って、どうだ、カウントは、カウントはどうだ。ツーカウント。ジェイクに激を飛ばす青柳。さあ、一気に肩をつけるのか。指差しましたよ。そうですね。宮原よ、お前もこうなるんだと言わんばかりに上げた。これでフィニッシュ。ラストがラストライド。抑えて宮原の目の前。最後はにやりかしました。そうですね。